皆さん、はじめまして。私の名前は安永と言います。ミャンマー名はヘイシー・トゥートーンと言います。私は日本人です。日本の会社や日本語学校にミャンマー人を紹介する仕事をしています。YUFL のミャンマー語学科を卒業しました。この YouTube チャンネルでは EJU や JLPT に関する情報をお伝えします。日本への留学を考えている方や日本語を勉強している方のお役に立てれば嬉しいです。質問がありましたらぜひコメントに書いてください。ミャンマー語でのコメントも大丈夫です。次回は EJU とは何かについて説明します。アロンミンガラバーカミャー。저노남해가 야스나가로 고바데, 미얀마남해가 헤이시 두돈 피파데, 저노가 자판 루미오 피파데, 자판 컴파니드네 자판 나인가이에 랑게지 스쿠르에고 미얀마 루미오드에 미세페데 아로고 로카이네바데, YUFL 예 미얀마 사단 다나가니 브야시케바데, 디 유튜브 채널마도 EJU네 JLPT3야 JR에드에고 심피아페마 피파데 자판나인감마 핀야팀포 신자네드르네 자판사 레라네드르 아투에 아초시제 메소인 완타미바데 미제아신 코멘마 예베바 미얀마로 코멘 예베다고레 아심페바데 나타감마도 EJU 소다파레 소데아장고 심피아페바메 제스틴바데 따다